じゃあやってみて。じゃあ中に火は通ってない。いや、切ってみたかった。切ってみよう。半分。真ん中に。きれいよ。ちゃんとや。うわー、あ、でもまあまあ焼けとるね、ほら。3分ぐらい。よし、切っていい？4人。まあいいや。チーボー。めっちゃうめえこれ。雪だよ。おいしい。美味しい？ちゃんと開けてる場所が赤くて、ちょっとだけ焼けてる場所がそんなに弱くはなくて味は満点以上。